電話が届いております。携帯電話が届いております。お心当たりのある方は、東園消防の案内所までお越しください。鼻でかけられるようになったんだけどね。自分で水かけたり。でも力あるから飲むなら火が通る。ほら。あれ、お水飲まなくて、おーすごい。水遊びしてるぞ。水浴び？水遊び。あ、ほら。ほら、めっちゃ遊んでるよ。すごいすごい。いいよ。下から。意外と深いね。すごっ。すごい近い。見える？あ、見て。水の中入ってるじゃん。ねえ。赤ちゃんとも入ってる。そうだよ。そう。あ、溺れちゃった。溺れちゃったね。重たいか。重たいか。色が変わったね。あれね、土で遊んでたら土がついてあんな色になってて、その色はこれカルタでカルタ入れてる。優しい。優しいね。
ママ来たよ。虫が来た。子供？虫が来た。カメラ？飛んでるね。飛んでるね。お水でプシャプシャして遊んでるね。レンちゃんとママでピシャピシャ遊んでる。虫あ、ほら、お尻ペシペシしてるよ。虫が来てるよ。レンちゃん立って立って。ママ虫が来てるよ。虫が来てるよ。虫はいいんだよ、レンちゃん。虫はいいんだよ。じゃあ、後ろに行くよ、パパは待ってるから。上にも。写真撮る。牙がある子がね。まだ見るのいと。さんまだ見る？
全然違うよね。あ、こっち行った。今はどこ？まだ入ったばっかり。最初ちょっと飛んだけど今こっち来てこれ見てた。こっちから行ってますか。これ見てもらって。バッグここから見てくれる。つながってる。子供の手で遊んでんじゃない？みんなも一緒に遊んでるぞ。